部隊で迎え撃ちましょう。それしか方法はないわ。さあ昇竜兵団の別にそんな気は。そうはいかない。それが困るって言う。我が命に従いその姿を現せ。かの者の剣となれ。かの者に力を。さあ。はは。サメの餌にしてやる。
に耐えられるか。はっだかの者の剣となれ。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。
押し返せ。ここでお前たちはおしまい。なぜだ。確かに闇の軍勢に当たっバカな。これ以上。エルビー、また分かっている。我が敵を撃て。癒しの力よ。我が敵を撃て。メルダ様のためな。